マイケル先輩、明日台風ですよ。始発で来なきゃですね。明日5時起きか。台風で電車が動かなかったら無理せず来れる時間に来ればいい。マジっすか？でも定時は？それはしょうがない。へえ。前職は台風や大雪でも絶対時間厳守なんで僕始発で来てましたよ。中には前日会社や近くのホテルに泊まる人もいましたね。なんでそこまでって。社会人なら時間ぐらい守れわっしょーいって前の上司が。終わりの時間を守らないくせに。うちは本当に電車動かない場合、有給取れる？それ口実にサボれるじゃないですか。バリホワイトやん。バリ不労所得やん。でもマイケル先輩、来月からそれも多分できなくなりますよ。そう、テレワーク。家に仕事持ち帰れるようになりますからね。ははは。